こんばんは、愛酒です。今日はインスタのフォロワーさんに教えていただいてずっと気になってた塩ホルモンのお店で人生初一人焼肉をしようと思います。普段一人飲みはできるんですけど、一人焼肉ってなるとやっぱハードル高くって結構ドキドキしてますが、勢いで突撃していきます。すごい落ち着いてる雰囲気でイメージとまた違いました。あ、そうですか。パイプ椅子でコンクリートでみたいなイメージ持ってくる人はい、一人でも来やすそうな感じが。そうですね。こちら左側から、大腸と小腸ですね。でこちらがギアラ、上身の和牛のハツでございます、はいはい、で焼き方がございまして、大腸と小腸は今皮面が上目になっておりまして、ひっくり返していただいて、皮面を先に焼いていただいて、皮面をじっくり焼いていただいて、ひっくり返して脂身を落とすような形で焼いていただければと思います、はい、でギアラはですね、よく焼いていただいて歯ごたえをお楽しみください、はい、胸の方が焼きすぎると硬くなってしまいますので、両面焼いていただいてお召し上がりください、はい、で和牛のハツはですね、よく焼いていただいても、あのレア気味でもどちらでも美味しくお召し上がりいただけます。よく焼くやつがこれです。はい、こちら、はい、こちらは両面焼いて、両面焼いて、はい、レア気味で全然いけばいい。はい、塩味全部ついてるんですけども、一味ですね、見た目ほど辛くないので風味付けで結構多めにかけていただいてお召し上がりください。はい、ありがとうございます。どうぞ。はい、これで覚えてなかったらすごいヤバいやつになっちゃう。皆さん覚えてない10回ぐらい通ってないけどドキドキしちゃう。さあ行くぞ。行きたかったんです。みんなずっと来たいんですね、ここに。あ、確かにそうですね、会話するのも入る前からそういう感じなんで。愛酒って名前なんですけど、はい、まあ何でも、はい。そしていいのかわからないテンション。いいですか？ありがとうございます。わーい、おいしそうだって。塩味はついてるんですけど、はい、唐辛子をつけて召し上がってください。はい。まずは、行きましょう。唐辛子、辛くないです。はい。今私が食べてるのって何でしたっけ？私が食べてるのって何でしたっけ？一番よく焼けるやつ。これです。うまい。ありがとうございます。200円。ほぼ焼いてもらっちゃってるっていう。焼いてる時ぐらいまで、ね、ありがとう。全然知識ないんで、普段もね、なかなかやってらんないんですけど、うん、オーダーに。ありがとうございます。なかなか食べなくていいんで。あごだし入って何ですか？うちの自家製のあごだし、なんか珍しい。Ha ha ha!
お待たせしました。ありがとうございます。あごだし入り、出汁の感じがすごい。結構あご出汁を強めに取ってます。あすごい、飲んだことない感じ。これ飲んだ人が美味しいとは言ってくれるんですけど、酒がしょっぱいからつまみいらねえとか言うんですよ。あれはちょっとわかるかも。つまんで。わかる気が。しょっぱい系とは塩のホルモンがなんか。じゃねえんだ。酒好きはあったら絶対頼むと思います。結構ハマってますね。4杯おかわりした人も欲しい。すごい。何かわからないけど美味しいみたいな状況が嫌で、絶対今日だけは覚えて食べるぞと思って、結局これ何でしたっけみたいになっちゃって、また写真で、あのこれ何でしたっけってまた聞いてくれないと。ありがとうございます。なんか桃が美味しかったです。嫌だいいじゃん。ちょうどいいタイミングで。焼肉屋だと結構ミックスホルモンになっちゃってるから、結構分かりづらいんですよ。うちで結構覚える人も多いです。ガスの店が多いと思うんですね、焼き肉。ああ確かに、はい、各部位をガーって乗せて焼いちゃうじゃないですか、はい、炭でそれやっちゃうと火も弱くなっちゃうし、うちは、あ、逆ですね、逆各部位を意識しながら食べられるので、つまみながら、はい、結構覚えやすいとは言ってくれてますね、皆さん。ここが一人焼肉初めてで良かったです。酒飲みの店なんて、うちはありがたい。ちょっとずつつまみながら酒飲んでいくみたいな、焼き肉っていうスタイルと違うかもしれない。それをいろいろ調べていくうちに感じて、もう生きたさが増し増しになって。あ、お酒はそんなに好きなんですね。はい、そんなに。美味しければ、あ、美味しかったです。すいません、ハイボールをお待ちしてます。お待ちしました。お待ちしたけど、最終話、最終話、お待ちどこの寿司大将みたいな。まあ、もうでしたね。お一人様メニューもあって、一人で入りやすいところがまずありがたい。ホルモンの部位それぞれの旨味をじっくり味わえて、落ち着いた雰囲気でお酒も楽しめちゃう素敵な空間だった。締めのメニューも超充実してるので、酒飲みはぜひ突撃してみてください。